1989年のジャイアンツ投手陣。斉藤正樹20勝7敗、防御率 1.62。 斉藤は11連続完投勝利の日本記録を達成、最多勝、最優秀防御率、沢村賞を獲得しました。桑田真澄17勝9敗、防御率 2.60。 牧原ひろみ12勝4敗4セーブ、防御率 1.79。 ビル・ガリクソン7勝5敗、高大沙央7勝3敗、宮本和智5勝7敗、水野克人2勝5敗1セーブ、香取吉高2勝1敗3セーブ、広田博明8勝1敗11セーブ。この年は84勝44敗2分けでリーグ優勝、日本シリーズは3連敗から4連勝し近鉄を下しました。